YouTube チャンネルよろしくお願いいたします。おはようございます。本日2021年4月の26日月曜日です。今日はウエストリバーオートキャンプっていうところに初のルナくんと一緒に行きたいと思います。現在10時26分チェックインが14時なので多分1時間半2時間ぐらい着くと思います。一応ね、いつも使ってる布団と枕も積んだり、いろいろ今回初めてのルナくんとのキャンプなので、もうもうありとあらゆるものを持ってきて、ルナくんがなるべく快適に過ごせるように昨日買った食材を丸々忘れてしまいました。全部忘れた来ちゃったですね。ルナくんのご飯はね、いっぱいというかね、余分には持ってきててあるんですけど、自分のを忘れてしまいました。だから今急遽セブンイレブンちょっとした普通のおにぎりとかパンとかソーセージを買ってきました。今13時13分ですけど、遠くに来すぎちゃったねルナ。ごめんね、ちょっと最初にしては遠すぎました。でね、風もちょっとあるんです。でもこれちょっとほんと遠すぎた。10時50分に高速乗ったんですけど、今15分ぐらいでしょ。2時間と20分ぐらい。はいはいはい。なるほど、よかったよかった、着いた。看板がないから怖かった。どこに行けばいいの？チェックイン専用一時停止。目的地付近です。とりあえずはですね。どうする？ルナも行く？待ってる？それともちょっと受付してきます。やだ。はい、今、受付終わりまして G サイトというところを今日はお借りしますと。車はどこに止めるんだろうね。G の1にしましょう。じゃあ行こう、ルちゃん。はい、ここが G の1 G の1にしました。でサイトこんな感じですよ。こう扉ついててね、こんな感じ。わかります？結構広いですよ。でね、木が1本あって、でこのサイトの目の前にはこうやって川がある。
向こう側に受付で、トイレがこの橋の向こうにあって、ゴミ置き場もある。こんな感じ。はい。どうですか？結構ね、広々してますよ。結構ね、走り回る。こんな感じで全然走れ回れる。よかったです。じゃあテントをね、まあこう斜めになってるんで、どうだろう、立てますか、ゆっくりね。はい。暑い、ルーちゃん暑い。よいしょ。疲れた。終了。